はい、こんにちは、さて本日はですね、ここの、田んぼ白かきをしたいと思います。秋のうちに白かきをしておきたいと思います。実はここの田んぼはですね、今年春先に、雪が少なくて雪も雨も少なくてですね、水が少なかったんで田植えができなかった田んぼです。で、これをですね、今のうちに白かきまで終えておきたいというふうに思いまして、これから白かきをしていきます。別の田んぼもね、そういうところありましたが、ここは比較的水自体はですね、引きやすい田んぼではあったんですけれども、水さえあればですね、なので、今こんな状態で、しっかり溜まってますんで、こちら白かきをしていきたいと思います。
はい、とりあえず一旦、白柿秋に、仏白柿するのは終わりました。またね春にまたトラクターかけて、白柿とかしますんで、まあ、とりあえずさーっと、やらせてもらいました、まあ、これで水持ちを良くしておいて来年は田植えができるようにしたいというふうに思います。はい、こちらも、白柿できました。なんとかで、さっきここは去年植えられた田んぼなんですが、ここも去年植えることができなかった田んぼです。そしてこの田んぼの前に、まあ、白柿をした田んぼがこの下の田んぼになります。まあ、こちらを、メインで白柿したんですが、ここも白柿、水がちょっと少なくてできないかと思いましたが、意外と、まあ、多少少なめですが、まあ、白柿できました。はい、まあ、なんでこことここはですね来年も2枚とも、植えられたらいいなというふうに思います。はい、それでですね、あの雪国の田んぼは、まあ、雪が少ないとですね生活するには楽なんですけれども、春先にですね水がだいぶ少なくなりまして、まあ、我々あのやっぱり山の、水源から、まあ、湧いてくる、水を使ってるもんですから、まあ、本当にあの自然任せなんですね。なので水があのちゃんと確保できるかどうかっていうのも、まあ、ため池とか作ってればですねいいんですけど、あの全てため池がある田んぼばかりではないんで、まあ、そういうため池がない水をあのコントロールしづらい田んぼはですね秋のうちから、ちゃんとこう城をかいて水がためられるようにしておくと、まあ、いいなというのは、まあ、今年痛感しましたんで、まあ、今年はですね去年植えられなかった田んぼが、まあ、もし雪が少なかったとしても、植えられるようにしたいなというふうに思います。でこれがですねどの田んぼも全部これをやればいいかというと、まあ、こっちの方の田んぼは意外とちょっと湿田が多くて、やっぱりあの冬とか春先にですねあの乾かしておいた方がいい田んぼもありますんで、なかなかですね、まあ、そういう水が ある程度あんまり心配ない田んぼは、まあ、秋のうちから白柿までしなくていいんですけれども、まあ、かえってちょっと水がある田んぼで、ドロドロした田んぼで、やるとですね意外と大変な目に遭うこともありますんで、なのでまあ、こういった形で、まあ、水がなかなか来ない田んぼはに限ってですね、まあ、ちょっと秋のうちから城を変えておきます。でこれがですね同じ十日町市内でも松台とか松の山とかで天水田とかっていうところはもう本当に秋のうちから、ちゃんと水を貯めてやってるそうなんですが、意外とこっちの中城というか、まあ、この飛び足りの方ではそこまではしてなかったりしますんで、まあ、同じ市内での山地でもですね、ちょっとそういったところの違いがあるなということが、あります。はい、まあ、とりあえずまあ、秋のうちにちょっと不安なところの白柿まで、できてよかったです。はい、どうも。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも、こういう山奥のですね、まあ、田んぼのこととか、まあ、雪国の生活であるとか、まあ、あと地域づくりとか地域おこしに役に立つ話なんかもしていきたいなというふうに思いますんで、まあ、コメントいただいたりとかですね、まあ、高評価ボタンとか、チャンネル登録とかですね、していただければ嬉しいなと思います。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。